変スキビディトイレ解説。タイタンサイレン。初登場は第27話で、種族はスピーカーマンなんだぜ。物語のオリジナルタイタンである。1.0 ホログラフィックソード。右腕から展開され、ジャガーノートアストロの腕やゾンビタイタンスピーカーマンを貫ける鋭さだ。タイタンカメラマンや G マンが事前に避けるほど恐ろしい威力である。ホログラフィックシールド。強力なホログラフィックシールドで、あらゆる攻撃をほぼ完璧に防げる。アームレーザーキャノン。左腕に搭載されていて、数発で G マンにも重い一撃を与えられる威力だ。リアクターコア。非常に強力なサイレンブラストを放てるエネルギー循環装置だ。タイムアンストップ。クロックマンなどの時止め能力を完全に無効化できる能力だ。アビリティコピー。相手のコアからエネルギーを抜き取って、そのものの特殊能力を一時的に自身に付与できる。電磁パルス。グリーンエネルギーからなる強力な電磁パルスだ。